子供の頃からママは私の自慢だった。いつも素敵で優しくて。ちゃんと分別しようね。ちょっと口うるさいところもあるけど、それは全部私のためだった。化粧水どうして詰め替えるの？そんな一人一人の行動がこの美しい海を未来へつなげてきたんだ。ママ、私だけじゃなくこの子のことまで考えてくれてたんだね。85% 削減できます。未来を生きる子供たちのために今私たちができること。